今日4つのボランティア団体が合同で保護猫の浄土会を開催しました。駐車場などで保護された野良猫や飼い主が亡くなり行き場を失った猫など26匹が集まりました。活動されている姿も素晴らしいですし、少しでも私も幸せな子を増やしたいというところで。大阪府によりますと、動物愛護センターが保護した猫の数は2019年度から減少傾向でしたが、飼い主が不妊手術などを行わずに飼育を続けた結果、飼育ができない状態に陥る多頭飼育崩壊などの理由から2024年度は前年度から28匹増えたということです。